こんにちは、グランピー池田です。中古商品がですね、続々と今入荷しております。先日はですね、セブンのお問い合わせをたくさんいただきまして、ありがとうございます。次に入荷したのがですね、もっとこう日常的に使える、そういう自転車のフレームが、入荷しました。ご紹介します。これです。日常使いといえばもうザ定番と言っても過言ではないだろうというやつですね。はい、こちらです。こちらがサーリーの、ロングホールトラッカーになります。で、以前使われてた方はですね、この方も非常に丁寧に使われる方で、全体を見てもですね、大きなへこみというのはないです。で、こっちから見るとですね、こういうところ、だいたい2年ぐらい使ってたのかな、ステッカー、サーリーのステッカー、ロングホールトラッカーのステッカーですね失礼します、がちょっと剥げてきてるかなというところです。で、他ちょっと詳細の傷を見ていきましょうか。わかるかな。ここワイヤーが当たるんですけど、ヘッドチューブにワイヤーがこう擦れた跡があったりですね、ここにケーブルの受けがこう来るんですけど、そういう留め具の跡があったりという、こういう使用に伴って出てくるような傷ぐらいです。あとはここですね、これおそらくちょっとシミになってる感じです。オイル油汚れじゃなくてちょっとシミになってるという感じですね。で、チェーンがこうチェーンステーなんですけど、当たってパチンと弾くようなチップのような傷跡はないです。はい、綺麗に使われております。はい、こんな感じですね。で、あと気になるところも特にここはちょっとっていうのがないので、今こうブルーと言いますか、クリーム色と言いますか、こういう色してるんですけども、これもしリペイントしたらですね、分かんないですね。新車って言ってしまっても分かんないぐらい、ペイントはちょっと傷が入ったり、ロゴがこうめくれてたりするんですけども、本体パイプの状態は非常に良いです。特にサビもなく、しっかりと使われつつも大切に長く使えているという感じです。サイズがですね、54センチなので、身長が175センチ前後の方に、おすすめなサイズです。で、フレームとフォークですね、フォークも一緒になってます。フォークもほぼ目立つ傷はなくという感じです。ネジ、打棒がついてるんですけど、この付近にこうめくれた、傷がある程度で、そんなに気にしなくてもいいぐらいのものになってます。で、これがロングホールトラッカーが、フレームセットで、5万6700円になってます。で、こちらはオンラインショップでもすぐに、お買い上げいただくことができます。で、別途でですね、グランピーペイントでペイントしたいという方は、別途ご相談ください。はい、で、このロングホールトラッカーにですね、ピタッと合うんじゃないかというパーツがありますので、そちらも一緒に今日ご紹介します。はい、ちょっとずらずらと並んでおりますが、先日入荷したですね、このホワイトインダストリーズのクランクセットですね、チェーンリング、こっちの大きい方が46T です。で、クランク側が、170mm のタイプになってます。もちろん左側もついてます。で、 VBC というホワイトインダストリーズのクランクなんですけど、取り付け部がですね、スクエアという四角い、ボトムブラケットを採用して、使えるよというものになります。で、これが、このセットで33,450円です。フロントシングルですね。で、使う場合は使っていただければと思います。あと、ロングホールトラッカーにサイズぴったりな
ピューターカラーの、クリスキングですね。ちょっと汚れがついてますが、ピューターカラーも廃盤になってないので、この色がいいという方は、合わせたいという方はこれも一緒にどうぞというところです。で、あと、あ、これはっていうのがですね、これいいんじゃないですかね。ポールの、トール&ハンサムのだったからシートポスト、ブラックカラーですね。これほぼ無傷です。これが 18,600円です。通常、25,000円ぐらいの、商品になります。これもぴったりがありますね。あとはそののんびり走る方の生活に、性格に合うサドルで、こういうのもあります。ブルックスのレザーサドルフライヤーですね。バネ付きです。こう手前にですね、グッと下がるようなハンドルを使う場合はですね、お尻にどんとこう体重がかかりますので、こういうバネ付きサドル非常におすすめです。で、これがめちゃめちゃ状態いいです。これ探している方はですね、もうこれ買った方がいいですね。新品と言っても過言ではないでしょうか。こちらが 12,600円です。店頭に置いてます。はい、で、大体これぐらいかな。これぐらいで、ロングホールトラッカーを組んでいけばいいんじゃないかという感じです。で、中古商品なので、こう入れ替えがすごく、早いです。で、あと最近入ってきたものだと、このスチームローラーの、56センチフレームセット、51,000円ですとか、あとこちらですね、チネリのトゥットの、カスタム完成車、これ狙い目ですよ。これがですね、サイズ54センチなんで、身長170センチちょっとの方でシングルスピードで乗りたいという人はですね、これを選んでおけばもう間違いないです。価格が12万円です。めっちゃ安いです。総額17万円から18万円ぐらいは、普通にやるとかかるんですけど、まあ、完成車のパーツをベースにラックをつけて、クリスキング、フィルウッドで、タイヤをグラベルキングに交換したという感じです。1台です。売れたら終わりです。本体の傷もですね、さっき のブルックスのサドル同様にですね、新車といってももういいんじゃないかなというぐらい非常に綺麗な状態で使われていますので、こちらもおすすめです。はい、ということで、最近のですね、中古商品の、入荷状況が、このような感じです。また、いい商品入荷しましたら、ご連絡します。で、基本的にオンラインショップにこう、載ってる商品が多いんですけども、まだ載せきれてないものも店頭にありますので、ぜひぜひ、お店の方にも来ていただければと思います。はい、ということで今日は中古商品の、ご紹介でした。では、ありがとうございました。